こんにちは、キコです。今日もインドからお届けします。宇宙フェスなどありがとうございました。ちょっとYouTube の動画も時間経っちゃってすいません。のんびり結構バタバタしててのんびりさせてもらってます。そして、ちょっとお知らせなんですけど、ライブを週1回やろうかなと思ってます。せっかくね、2ヶ月間やってきて、このちょっとライブの感じがね、皆さんライブというか自分自身のヒーリングっていうことにね、習慣づいてきたり、してきたので、私自身も自分の癒しっていうのを本当に丁寧に今やってるので、週1回ちょっとね週1回ぐらいじゃないとちょっと私的になんていうのきつくなるかなと、楽しくやりたいので、なので水曜日って来たので、水曜日にいつも通り9時から毎週1回水曜日にライブやりたいなと思っています。自分の癒しっていう感じですね。地球ヒーリングなんだけど、自分自身の癒しをメインにしてやるっていう感じのライブをやっていきたいと思っていますので、水曜日よろしくお願いします。そして、今日は、自分の世界は自分で作っているっていうお話をしたいと思っています。スリくんちょっと静かにしてもらっていい？すいません。今さいろんなことが起きてると思うんだけど、この世のからくりっていうか、自分が今体験してる世界っていうのは本当にとってもシンプルな形なんですよね。今自分が体験してることっていうのはこの自分の気持ち、波動っていうのかな、この気持ちがやっぱり映写機のように映し出されるっていう世界なんですよ。でその映し出された世界に自分が入り込んで体験してるみたいな感じだから、今じゃあ楽しいと思ってんだったら自分がいい波動っていうか気持ちでいるっていう感じなんだと思うんですけど、今あんまり楽しくないなとか、特に今コロナのこととかあるから不安なところに持ってかれてる感じの人っていうのはやっぱり不安な波動をちょっと出してたりすると、やっぱり自分が体験してることが不安なことが起きたり、家族が荒れたりいろんなことが起きてる。だから大きいことだから地球全体のことはさとりあえず置いといて、自分自身のこととして見た時に、だってほら自分のことが一番大事じゃないですか今と。私もやっぱりスピリチュアルとかねこうやってやってて、一番大事なのはさスピリチュアルが大事なんじゃないんですよ。自分自身の今の現実が大事なんですよね。今とこれからこれが超大事だと思ってるから、これをだからこの原理が分かってこれから進んでいった方がいいと思うんだよね。今までは別に分かんなくてよかったと思うんですけど、分かった方が楽だし、だから予期せぬことが起きてくると思うから、スピリチュアルな観念を入れながら生きていくっていうのはすごくね気持ち的に楽な、全然逃げとかじゃなくて、むしろなんていうのかな、本質をついてるから楽っていう感じだと思うんですよね。だからこの世ってどういうふうにできてるかっていうことをちょっと知るといいと思うんですね。だから結局私たちって全てつながってるんですよ。全ての存在っていうのはやっぱり宇宙の大元からさ全ての存在ができていて、でいろいろ分離した状態になってるような感じになってて、じゃあ私としてね一つ分離した状態になっていて、私が体験してる現実っていうのは何なのかっていうと、私のこの気持ちがあるじゃないですか。今感じてるこの気持ちが映写機のように映し出されて、それを今自分が体験してるっていうことにやっぱりなってくるんですよね。でこれにやっぱりこの物質化してるから少しタイムラグがあるっていうのが、地球もう何回も言ってるんだけど、ちょっと最近ライブばっかやってたから最近知っていただいた方とかはね分かんないかもしれないので、何度もここだけが分かってればいいんじゃないかと思うんですよね。だから結構自分自身のなんていうのかな、いろんな形になってんだけどね、旦那さんになってみたり会社の同僚になってみたりあそこに座ってるインド人になってみたり、いろんな形になってるようなんだけど、結局は自分が映し出した現実、映写機のリアルな映写機みたいなものを体験してるっていう感じになってくるから、じゃあいい現実を体験したいんだったらどうすればいいかっていうのは、この自分の気持ちを整えることなんですよ。
整えること、整えるっていうのはだからこうずっとさ私たちってとっても忙しくしろって言われてきたっていうか、働け働け、今だから止まってるじゃん、ちょっとコロナのこととかで止まったり、働け働けとかね、いろんなところにこう飲み会に行ってみたりっていうことがさ簡単にちょっとできないけど、動けない状態になんでなってるかっていうのは、自分のペースになる必要があるっていうことなんですよね。みんな自分のペースでいれば、自分だから波動を整えるっていうのは、自分がね安心してればいいんですよ。安心、ほっとする、リラックス、好きなことをやる、無になる、この5拍子なんですよね。この5拍子をやっていればある程度の自分の現実っていうのはうまく回り出すんだけど、これからずれたことをやってるっていうことはやっぱこういう波が起きてきちゃうってことなんですよね。こういう波になってきちゃうから、そうだから自分が今どういう波動を出しているか、今どういう気持ちであるかっていうことに、自分自身で気がついていくってこと、そのために起きてると思っていただくといいと思いますね、こういう出来事。でこの波動を整えるのが何で大事かっていうと、ある程度の現実としては、自分が体験する現実が穏やかになってきて、なんかいい感じに回り出しますから、いい感じに回り出したら、そんなに自分が無理して何かを成し遂げたいと思ってることがひょいとかなっていったりとか、じゃあ今お金が苦しいと思ってる人がなんか波動を整えることに意識を向け始めると、なんかお金がうまくなんていうのかな、別に大金ないかもしれないけど、なんか回り出すんですよ。なんかあれ大丈夫になってきちゃったなとか、自分がこんなに焦ってああでもないこうでもないって思ってたんだけど、意外と大丈夫になっちゃうもんなんだなみたいな感じに気がつき始めるんですよね。今とかもそうじゃないかな。だからなんかロックダウンになるとかさ、今インドなんてロックダウンだけど、ロックダウンになってなんとかなっちゃってんですよねなんかこの先のことを考えるとちょっとね不安だったりするかもしれないけど、なんとかなっちゃうんですよ。でなんとかなっちゃって、先のところでそこの自分が体験するわけだから、なんていうの、ジタバタしたって変わんないわけだからね。この波動を整えてなんとかなっちゃう現実っていうのを自分が目の当たりにするみたいな感じかな、今のところだとね。ここが本当に大事なんですよ。自分自身のさ力でさ、今までは強引に自分の人生を切り開くみたいな、切り開いたり自分の力でトップにのし上がるみたいな、なんか力入っちゃったけどそういう感じのさ、あとなんていうのかな、すっごい頑張れ頑張れみたいな感じのとこやって、でももうさ燃え尽きちゃうんだよね。大変なんですよ、そういう進み方って。でもそうやって教えられてきてるけど、頑張んなくたっていいんですよ。安心、リラックス、ほっとする、好きなことをやる、無になるっていう、この波動を整えてれば、ある程度の自分の現実は本当にね、なんかいい感じに本当になってくんだよね。そうだからこれを波動を整えることを今みんながやってるっていう感じだと思います。そして、ここからだから私たちってさ、やっぱり分かってなかったんだけど、自分で自分の人生を現実創造できるんですよ。創造っていうのはその作り出すことができる。夢を叶えるっていうのとさ、なんていうの、架空のものをやるみたいな感じだけど、もちろん叶えることなんてできるし、作り出すことができるんですよ。そういうクリエイターなんですよね、私たち。スピリチュアルクリエイターっていうんでしょうか。そういうものをもともと持ってるし、そういうことはできるんですね。宇宙の創造というか、クリエイトしていくんですよ。だから自分がどういう人生を歩みたいかっていうことを自分が意図してオーダーを出していけばクリエイトできるし、その体験できる現実を自分自身が選ぶことができるっていうことなんですね。そうだけど今まで私たちは本当に何にもあんまり考えてなかったんですよね。考えてるようで考えてなかった。自分で選べるなんて知らないしね。もう流れになんて、生まれてから今までずっと流れにさ、なんかもう流れるままに、みたいな、こう振り回されっぱなしみたいな。これは何でかっていうと、自分の現実の中に入り込んで、この現実に振り回されてたんですよ。だけどこっから一歩出て、これはだってさ、この映写機から映し出した映画の中に入り込んでたっていうそういうことだから、じゃあ映写機から出て、映写機じゃない、映画から出てここに行って、
じゃあこの映写機の方ので自分のクリエイターこっちの方に戻って自分の現実を想像していくために一回波動を整える練習していかないとなんですよね。これが自分のペースになるってことだから、それを今やっているっていう感じだと思います。で波動を整える時にだから安心リラックスほっとする好きなことをやる無になるがすっごい大したことじゃないんですよね。で今私は、今日ずっとちょっと忙しかったからまた波動を整えることに本当に専念して今裸のおじさんを見てのんびりとちょっといいねみたいなで今ゴパローさんも来てちょっといいじゃんちょっとこういういい感じでしょそういうのでああいいなみたいななんかこれも波動を整えることなんですね。自分がなんていうのかな突っ走ってたり動いてると裸のおじさんの裸を見る余裕もないんですよねだけど今は余裕が出てきたから、裸のおじさんの裸も楽しめる自分になっていたり大したことないことでいいんですよ。あとはこうやってやってなんか例えばライブ配信やろうとかさまたそういう感じの気持ちになったのはある程度また波動が戻ってきてだから波動が乱れた状態で何かやらなくちゃとか何かこうみんなが待ってるしとかなんかそういう感じで動きそうになるんだけどこれって逆走になっちゃうんだよね。だから自分がやりたいっていう気持ちが出てきた時あとピンときた時になるためにまた波動を整えてるとこういうピンときて水曜日ってきたからやろうみたいな感じになったり、ねこう余裕持てるじゃん今キックこうやってキックも見れるおじさん子供持ってキックしたみたいなそういうことも見る余裕が出てくる、あとは私で言うとコーヒーとか飲むんですよね。コーヒーミルクコーヒー砂糖少なめみたいななんかそれを飲む時が本当に安心していて幸せ至福なんですよ。あとは今日久しぶりにココナッツの木を見て風になびいてる姿とあと光に当たっている姿を見てなんかすごい和むなと思ってでこれも波動を整えることなんですね私にとっての。だからこういうことを、やっていくっていう感じだと思いますね。ちょっと分かったか分かんないですけどとにかく自分の現実っていうのは自分でクリエイトできるしもちろんクリエイトできるんですよ。作っていくことができるけどみんなそれをやるためにこういうようなことが起きてると思っていただくといいと思うんですね。だからこれからどうなっちゃうのかななっちゃうのかなってさもう外側の世界のその世界的なものを全体的なことをさ見ることはもうとりあえず置いといて自分の現実のことですね。まず自分自身自分の現実のところをどうするかっていうところを見るためにじゃあどうすればいいかっていうのはまず波動が整ってるんだったらいいけど波動整えてない人は波動整えて自分が何が好きか心地いいことは何かっていうことをやる。あとはすごいこう思い込みとか強い人はそういうの外してみてもいいと思うしとにかく今まで突っ走ってた自分へのご褒美ですよ。止めてくれてるんですよね。そっちじゃないからそういうふうに思っていただくといいと思います。で結構私はこれからちょっとノウハウ系の動画っていうのかな、具体的になんかどういうふうにすればいいかっていうことを出していきたいと思います。なぜならやっぱり一番大事なのは自分の現実を良くしていくことですからね。自分の現実自分と自分の周りの人たちが良くなればいいんですよ。そしたらみんながそうなっていけばみんなが幸せになっていくわけだからね。今さ世界全体的なこと考えてる場合じゃないというかもう自分の現実のことをしっかりやる、これが、地球のためになって未来のね地球のためになっていくって思ってるから私も自分の現実をしっかりやろうと思ってやってるって感じです。ではまた撮ります。じゃあ、水曜日ライブありますので9時からぜひぜひよろしくお願いします。ではでは。